11分でわかる、三方ヶ原の戦い。1、1565年、織田信長と武田信玄は同盟を結びました。美濃平定の際、武田の支配地域信濃国を脅かす可能性があったからです。信長と同盟を結んだ信玄ですが、それを駿河の国の今川氏真は快く思いませんでした。当時、今川氏と武田氏はすでに同盟を結んでいました。また、信長は氏真の父義元を殺した人です。この同盟により、今川氏と武田氏の関係は悪化。信玄にとって氏真は用なしになったのか、1568年に信長の同盟相手徳川家康と共に駿河の国へ侵攻します。氏真は信玄と家康に勝つことができず、駿河の国から追放されてしまいました。